今入った？入って。痛い痛い痛い。ごめんちゃいごめんちゃいごめんちゃい。痛い痛い。なんでそういうことすんの？いる？何？お？誰？おらゆう。これでワンダウン。は？は？耐えた。耐えた。頭おかしい。耐えた。ちょ、で、ちょ、で、最悪、電気まとってんだけど。電気まとってんだけど。ここもセーブポイントあった。んだよね、ここそうそう、セーブポイントだったんですよ。え？あったあったあった、これだ。みんなこれ。来た！はい、こんばんは、島津です。皆さん、本日もバイオハザードオーバーホール版やっていきたいと思います。前回ですね、そうだね、時計塔のちょっと高難易度だったんですけどね、まあそこも解き明かして、どうにか鐘を鳴らすことがね、できました。で、その他にも、そうだね、限界突破したネメシスも出てきてね、びっくりしましたね。電気を克服しました。あれには本当俺はビビった。はい。まあ、そこら辺かいくぐってね、まあ、ここまで来たということですね。それで、この後、強化されたね、ネメシスと戦うんですけど、皆さん、前回のを見てもらったらわかるんですけど、ついにネメシスは、弾丸を、そうだね、100%、自分が攻撃体制に入ってない状況だと、100% ね、かわすようになってました。中盤の時はね、かわすかかわさないかって感じだったんですけど、もうここまで来たらついにね、心眼でも身につけたんでしょうね。またさらに。めちゃんこ回避してくるからどうしようかなって悩んだんですよね。そしたらですね、ちょっとね、面白いもの見つけました。こちらのマインスロワー弾なんですけど、団体にセンサーがついていて、使用者以外が近づくと炸裂する特殊な弾。つまり、センサー内蔵なんで、そのセンサーに引っかかった時に爆発するってタイプ。だから、RE3 よりに、なってるんですよね。確か、オリジナル版っていうのは、飛んでいって、マインスロワーの弾が、で、まあ、刺さったりしますよね。で、そっからタイマーが作動して爆発する、次元式のね、弾だったはずなんですよ。爆薬。爆弾だから、RE3 の時の時計台と一緒の戦法を使っていけばダメージをね、バンバン与えられるんじゃないかなって思ってます。そうそう。ネミシスめちゃんこ走りますよね。走って、で、走る足元に設置してればバンって爆発してさ、ね、ダメージ受けて転げ回るとかあったと思うんだけど、その戦法で着実にダメージを与えていくしか、まあ効率よく戦う方法がないんじゃないかって思ってます。なので、このマインスロワーダウンをちょっと頑張って使っていきましょう。まあ、残りのね、重型に関しては、向こうが攻撃体制に入ってる時に、まあ、連射していくって形がいいかなと思ってます。はい。それじゃあ、行きましょうか。で、俺、今頃さ、気づいたけどさ、よくよく考えたら、オリジナル版って、ネメシス、あれなんだよね。グレランとかの弾速の遅い弾しかね、回避しなかったんですよ。でも、このゲームだとね、銃弾もかわすんですよね。そう、完全に忘れてた。あれ、そう言えばって。なんか、さっき気づいたかな。さあ、どんだけ、えぐく、ね。おそらく、またさらに強くなってるはずなんで、どうなってるか、ちょっと怖いんですけどね。懐かしいね。そうそう。ああ、助かったわーっていうところに、そうそう、絶望のロケランが飛んでいくっていう。どうだろう、ロケラン持ちかな。ロケラン持ってんな。もうそう、お前それ捨てろって、マジで捨てろ。おお、あ、触手使ってくんな、こっから。ロケラン壊すんじゃなかったっけ、カルロスが。いや、まだ爆発してないよ、カルロス。カルロス、まだ爆発してなかったよ。これ確かね、そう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 。よしよし、ナイス。これで無限ロケランはなくなるわ。
カルロスちょっとね、アクションが早かった。うわー、来た来た来た、触手ネメシス。そう、危ない。ああ、そうだよね。ウイルスが入り込んでんだよね。多分ね、もうこれかわすと思うんで、普通に。撃ってみようか。危ない。ああ、やばいやばい。起き上がれ起き上がれ。これどんくらいダメージを受けてるかようわかんないんだよね。あれ？かわさないかな？かわす？危ない。こん時だ。こん時。こん時、攻撃与えればいいわ。ほら、今かわすんだよ。ダメだ。ちょっと待って。むずいむずい。あ、やばい。ダメージ。やっぱマインスロアかな。いや。かわしたね。頭おかしい。OK。危ない。で、これ、これ入んじゃない？ほら。あ、ダメだ。あ、これ入る。入った？今入った？入って。いてごめんちゃいごめんちゃいごめんちゃい。痛い痛い。なんでそういうことすんの。待って、回復薬もうちょっと持ってきてた方がよかったな。あ、で、ちょっとマインスロア使ってみようか。反応して。反応しない？あれ？おかしいな。え、待って待って、すんげえピョンピョン飛んでくんだけど。やっぱ陣オーガのね、陣オーガのも、うん、そうだね。ああ、よしよしよし。今のでいいんだ。そうだね。陣王がの特徴を持ってますね、この子。はい。はい。食らってんの？食らってねえな。やばい、弾切れた。弾切れた。あ、死んだ。は？バカ。やばい、やばい、やばい、やばい。やばい。すんげえタコ殴りしてんだけど。タコ殴りじゃないわ。叩きつけか。うん。で、マインスロワーの弾は、やっぱり、そうだね。うまく設置さえできれば、うん。あいつに爆破ダメージを与えられるっぽい。めっちゃぴょんぴょんしてきたね。バカじゃないの。で、回復薬結構持っていかんとダメっぽいな、これ。やばい。あーす。捕まれた。難しい。ちょっとね、ここ、ごめん。痛いって。ま、無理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 。無理だって。あー、すごいミスったな。あー、くそ。あれ、カルロスの武器ちょっと。カルロス何持ってるかちょっと確認しよう。もうもう、あー、やっぱね、これが攻略の鍵なんだよ。マインスロアが。もう無理だ。はい。はぁ、つらっ。ここバックしてこうだよね。で、あえて、ここは、くそ。爆発して、よしよしよし、来た。で、連撃受ける。うわぁ、それやめろって、これが一番効くんだって。うわぁ、ダメだ。ごめん、死んだ、これ、さすがに。で、これでもう重傷なんで。はい。うわぁ、危ない。こっち来い。よし、食らった。危ない。いて。いや、大丈夫。捕まれてない。あ、やばい。弾切れてる。ちゃんと見とかんと。起き上がれ。落ちる。痛い。あ、やばい。爆発しない？あ、重傷。危ない。食らった。食らっていいか。いいね。オッケー。
いよ。はいはい、来い来い来い、あと一発。よしよし、来た。で取って回避。ちょっとあえて、よいしょ、いいよ。危ない。ネメシスに撃つんじゃなくて前方に撃つ。うん、それでネメシスが来た時に爆破で食らわせるって感じか。でここであえて攻撃をやらせる感じにして、あ、食らった食らった食らった。 OK、 いいよいいよいいよ。はい、危ない。おしおし、しまった、危ない。おっ、来い。はい、撃つ、来い。よしよしよし、いいよいいよ。しまちゃん冴えてる、しまちゃん冴えてる。あえてあえてあえてやらせる、撃つ。いった、いったいった、ダウンした。じゃあここダイヤモンドポジション来いよ。はい、起き上がらんか。よいしょ、シャープ。帰れ帰れハウス、帰れ。よし、燃えろ、そのまま燃えろ、消し済みになれ。やったやっぱマインスロア、ここ攻略マインスロアね、みんな。オッケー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 、沼んなかった。カルロスパートだ。ジル、ジル、I'm sorry, Jill. Please, wake up! Jill! Jill! October 1st, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still... 今、私は震えております。こんだけうまくいったから。こんだけうまくいったから。今鬼畜をね。あ、死体片付けたみたいだね。カルロス。It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe. I've been infected by the virus, haven't I? Hey! Take it easy. I'm okay.Don't feel any pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean? Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you. さあ、ついにカルロス編です。彼の武器は？アサルトと軍用ライフル。オッケーオッケー。じゃあジルを助けに行きますか。ナイフはないのかな？いや、あるよね。どうだ？ナイフ、これないとね。カルロスも早いのかな、ちょっと見てみようか。おー、いいっすねいいっすね、この振り。うん、でセーブできないんだよな。どっかないかな、インクリボン。ないか。ここで死んだらシャレなんないからね。どうだろう、いる？何？お、誰？まだゾンビ化してない子だよ。多分半分ゾンビかな。どうだろう。靴が脱げてましたね。え、ゾンビ？ゾンビかな。違うよね。喋れる？ねえ。お、うんな！うっそー！いやー！遠く食らったかと思った。頭に爆弾でも埋め込まれてたんかなってちょっと思ったけど、雲が出てきました。皆さん、毒毒毒注意。はあ、いや待て待て、
ちょっと、あ、やれねえんだ、そんな簡単に。もうこれ走って逃げるしかねえわ。ダメじゃん。いや、危ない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 、ちょっとダメだって。ダメ、かまんね。なんか落ちてたけど、はあ、大変なことになってますよ皆さん。笑えんぐらい笑えんぐらい大変なことになってる。あぶね、こっちは、ここは大丈夫だよな。ねえ、なんかインクリボンないの？セーブさして。あぶね、初見殺しの場所じゃんここ。初見殺しの場所じゃん。え、ないの？うわ、ちょっと待って、ちょっと待って、セーブさして。あのネメシスのとこうまくいったんだから。おう。なんか、来た来た来た。オッケーオッケー。あれだね、カルロス、あの、ネメシスと、あ、違う違う。ジルと違って、直刺しだね。やばい。オッケー。クリティカル結構入りやすいからね。こっちが正解だったみたい。救急スプレーありがとう。もうない。なんかあるやろ。インクリボンくれ。ねえ、インクリボンちょうだい。え？ないの？あ、壊れてる。こっちじゃないんだ。こっちじゃないはいいんだけどさ、インクリボンちょうだい。あと、ブルーハーブ。死ぬってセーブさしてよ。セーブさしてよ。死ぬって、俺の予想だとね、病院に行くまでにまだ雲出てくると思うんですよ。特にあの通路。あの通路ね。俺は知ってる。お前らがいるっていうこと。ちょっと。ちょっと、あぶねあぶねあぶね、違う。どこぐもちょっとダメージそんな受けないのかも。こぐもは足止めする係で、親ぐもが襲うってスタイルかもしれない、もしかしたら。まあ今んとこね、ダメージ受けてないからいいけど、もしかしたらちょびちょび裏で受けてるかもね。あ、雲いいや、雲嫌い。ケロちゃんが死んでる。ということは、なんかいるぜ、これ絶対。ん？え？なんでこんな死んでんの、ケロちゃんが。ちょ、待って。え、どうしよっか、これ。どうしよっかな。あ、回復アイテムあんだよ、こっち。いける？いけた。敵は？いない。あー、大丈夫。こっちにね、ブルーハーブとか、どうだ？あ、まだ残してた。あ、古いテントがある。長い間使われていないようだ。もういなくなってるみたい、商人。ほら、どっか行ったみたい。長い間使われてない。いや、使ってた人いたぜ。いたいた。あ、行けなくなってる、ここ見て。排水しないと。水が溜まったんだ、雨とかで。よし。待って。どっか回復アイテム残してなかったっけ？ないか。病院、おぉ、ゾンビいた。まあ、病院行ったら確実にハンターがいるはずなんで。わぁ、どうすっかな、回復。いやぁ、マジインクリボン。マジインクリボン。やり直したくないって。マジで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 。マジで。なんでこんな死んでんだ？ニコライがやったんかな？ニコライがやった臭いな、これ。ねえ。どんな感じ？病院さん。いるんでしょ？知ってんだって。知ってんだって。RE3 であったじゃん。これ歩いてる、歩いてる。あ？いない？いないの？どう？あれ？構えても反応ない。あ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 。
スパン行くんでしょ、スパン行くんでしょ、スパン。スパン、ほら、スパンって言った。ノーマルかな、これ。あぶね。それはそれはそれは後ろからダメだって。30発使った。カルロスパンチもできないんだから、今作。今作カルロスパンチもできないんだから。前はね、カルロスパンチとかでカウンター取って、そこをズクズクこう攻撃するって感じだ。それはダメだって、3匹一斉攻撃は。ああ、俺よく生き残ったな。いや、もうここね、惜しみなく使わんと、ダメだったね。惜しみなく使わんと。で、これ、またあと、ああ、以前メモしたんだけど、多分それとは違う気がするんだよね。動画にしてるかわかんないんだけど、2回か4回で撮ったパスコードって、これ使えるかな、今回。もう動きそうにない。しまったなぁ、これ、ここのために残しときゃよかった。カルロスでも使えたっぽいね、これ。残しときゃよかった。何？死にたくないよ。死にたくないよ。アイテムないの？これ下に行けってことだよね、多分。あ、来るか。そういうことか。悪？悪？あ、あ、あ、いなかった、いなかった。で？一回かな。一回じゃない、地下か。開いてる？開いてる。ニコライが開けたんだ。ま、とりあえずちょっと上行こうか。ナースが消えてる。ナースが消えてます。いや。いた。ちょっと待って。あ、待って、マジか。頭破裂せんかった。くねくねしてきましたね、くねくねナースさん。いない。ほう。ここはまだいけないと。で、ここ。ここのね、紙切れ。6以外、コーヒー、水、コーラ。やっぱ変わってたね。しまったね。カルロス戦で有利に進められるように残しとくっていう手段もあったみたいだね。インクリボンとか、弾とか。ここか。ここにも弾あったよね。え、何回いる？は？待って！なんか壁に張り付いてんだけど、ハンターくんが。反応しない。何体いんの？この子。反応しない。え？これさ、トラップってオチじゃないよね。近づいたらさ、飛びかかってきて首ちょんばするってパターンかもしれないね。落としと。ということで、本日は
ね、うん、はい、もう気が抜けました。はい、ここまでにしておきたいと思います。やっちまった。これどうしよっかな、やり直そうかな、やり直してどうだったかな、あの病院でジルのセーブした時まだインクリボン生成してなかったかな、どうだったかな。もしちょっと前のデータ見て、そうカスタムハンドガン取りに行って再開しましたってところかな。うん、あそこ見て、そうだね、もしまだインクリボン製造してないようだったら、そのデータからやり直してカルロス側でセーブができるようにしていければいいかなって思います。もしそうだね、もうすでに製造しちゃってたら、カルロスのあそこは一回も死なないようにしないといけないって、自らハードルを上げる形になってしまうかもしれません。はい、多分ここが最大の危機になるかもしれないんで、このゲーム史上。まあそうだね、いつ先にこっから先に進めるか分かんない状況になってしまうかもしれないんですけど、まあ、クリアだけはねもう目指していくんで、よろしかったらねまた続きも見てやってください。そして私の悲痛な叫びもね、ぜひ聞いてみてください。それでは、バイオハザード3オーバーホール版になりました。頑張ります。それでは。チャンネル登録、コメント、高評価していただけると励みになります。ご視聴ありがとうございました。